ペラチュンでございます。どうもゲストってあざーす。ということで本日は素晴らしいゲストの方とともにエモクロ TRPG Hear Me Here をやっていきます。本日はよろしくお願いいたします。よいしょー、イエーイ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 ウォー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 。ということで世代バレますよ。どうしたの？なんでだって世代がバレますよ。世代が世代なのかな。いやギリギリ多分世代ではない。俺らギリ、いやどうだろう、ちょっとわかんないけども、ギリギリですらないんじゃない。ギリギリですらないのか。はい、ということでこの歌誰の歌だっけ。え、知らん。じゃあやっていきましょう。じゃあやっていきましょうかね。はい、この場合わかんないで多分俺の方が悪いですけどね。あの俺が言ってるんですからね。はい、ということで今回もやっていきます。こちらのシナリオヒアミーヒア、ちなみに回すのは2回目です。あら、はい、ということで、まずはいつも通りの説明から参りましょう。エモクロ TRPG とは、オリジナルのキャラクターを作成し、演技やダイスを通して物語を進めていく対話型ゲームでございます。キャラクターの行動の成功あるいは失敗の判定をダイスの成功するとルールブックを参考に確定していきます。エモクロ TRPG の世界には我々の日常に潜む怪異と呼ばれる者たちがおります。プレイヤーも怪異も互いに共鳴感情を有しており、互いに共鳴し合ってこの物語は進んでいきます。共鳴が最大値を超えると逸脱という現象が発生し、基本ロスとなります。ご注意ください。続いて視聴者の皆様へ注意点でございます。コメント欄読みはしますが、基本反応、読みはしますじゃない、読みません。我々はあの録画でございますので、ね、過去の人間でございますので、ですが、いっぱいコメントもらえると普通に嬉しいんで、いっぱいコメントくれくれ。ネタバレは絶対禁止、冗談抜きで、タバクとセッションコメント欄で代するのはバッドマナーです。あしからず、当セッションで生じたトラブルは私は一切責任を負えません。ご注意ください。続いて、視聴者の皆様へ TRPG 配信の感想およびファンアーテのハッシュタグがあります。ハッシュタグ無開拓追走にてセッション直後の感想やあの名シーンのファンアートかなどなど、私ムカデが吸ってきてきますので、ぜひともよろしくお願いします。とまあ長々と語らせていただきました。どうもプラチナムカデでございます。どうも来てくださってありがとうございます。声で明らかな元人外男を目指す多速類、今回の君主にしてクロキュンシーリーダー、本日はヒアミーヒアの2回目。はい、もう最近ね、あのふみちゃんとヒロくんのこれに狂っておりますね。はい、ていうかね、人間のフレッシュで人間女が好きなんですよ。マジで好きやね。いや、ほんまに好きやね。やっぱ好きやね。やっぱ好きやねーということでね。まあでもってね、いつまでも鈍感主人公なのね、ダメなんですか、カフェイソトリくん。ということで本日はよろしくお願いいたしまーす。はい。まあ別に俺も鈍感系主人公が嫌いというわけではないですし、いや気持ちはわかりますけど、はい、あんまりね、なんかね、なんですか、鈍感系主人公をやれまくってたら、鈍感系のままの相手方死んじゃって、そこから発展しないから恋愛経験積んでないって言いたいんですか。それ今までの TRPG ガチの話ね。ガチ TRPG 経験の話ね。はい。ね、失った時に気づくからね、やっぱね、そういうのってね。毎回、失ってから気づくパティーンですね。ねえ。早く次行こうぜ。ということで、まあ、ぜひともね、いつかどっかでね、その気持ちに気づいていただければ嬉しい限りでございますけども、はい、そんな私は本日回しますのはもちろんガサミフミエちゃんです。イエーイ。サムネにもいる可愛い、この前ポテさんに書いていただいた、これめっちゃ可愛い、この前かっこ昨日、イエーイ。はい、まあいつも通りの設定です。あ、やべ、言うの忘れた。ちょうどよかった、ギリギリここならまだ大丈夫だわ。あ、危ねえ。ここから先、エモクラ TRPG シナリオ、まああと概要欄でいつも書いてるんだけど、あの子はいつもというシナリオ、まあ、ポテさんの自作シナリオですね、のネタバレが大いに含まれますので、ここから先いかならね、文句を言われても私は一切気にしませんので、まあ見てない方、あるいは見ちゃ、見たくの見たいの嫌よっていう人はブラウザバックを推奨します。はい、ということで、ここからもうネタバレ言います。はい、邪神の女の子です、うん、イエーイ、かわいいね。ネタバレすぎる。はい、邪神です。はい、ヒロ君以外には見えないね、女の子でございます。まあ、この前ね、まあ、高校生という風になったんですけど、まあ、フミエちゃんは姿形がほぼ変わってないんですけど、まあ、服装だけ変わってるっていうね。これ服装は、うん、これやっぱヒロ君買ってあげてるんですかね、これね。買ってあげてっていうか、フミちゃんの場合なんか見たら想像できそうだけど、あーどうなんだろうね。でも服買っ、どうなんだろう。まあなんかこのショールっていうの巻いてるやつぐらいプレゼントしたんじゃない。わあ、わよ
あ、いいな、いいな、めっちゃいいな、マジで良いな、いいですね。はい、ということで、まあそんな感じのガサイフミエちゃんでございます。ステアスこんな感じです。まあ多分今日は回、まあ、ガッツカミ使わないと思います。はい、前回まさかの使えてね、しかも人様のシナリオで使えて、あのびっくりしたんでございますけどもね。まあそこら辺やっぱあのポテさんって優しい人だなって、さすがですわね。本人いないのに褒めて褒めちぎってんの受けるね。あとで、あとであの脈絡なしにポテさんってすごいのせって DM 送るか。いきなり、いや怖っ、怖って思われるぞ、怖って急に2人からこれが来て、すりおって来られてると思われるぞ。はい、ということで、まあそんな感じの彼女が今回 TPC でございますので、まあどうなるんだろうね、楽しみにしててください。よろしくお願いします。お願いします。では本日のゲストプレイヤーの紹介に参りましょう。どうぞ。はい、はじめましての人ははじめまして、二度目ましての方はここであったら100年目サフェンサソリでございます。恋愛ロールプレイは苦手です。なぜなら経験がない。あれなんだよね、あのダメとかじゃないんだよね、経験がないだけなんだよ。ないんだ、別にあのやるってなったら別に抵抗とかはそんなないんだけど、経験がないから、でリアルの経験、あの経験を参考にしようと思ったんだけど、参考になる例が少なすぎて。どうしたらいいんだろうという。まあそんなこと言ってる時代も私にもありましたよ。最近やるかお前。最近うち要素ばっかりやってるプラチナカイです。どうも。なんだてめえ。サソリ切れる。サソリ切れた。ついでにドッポも切れた。はい、ということで、そんなあたりを今回連れてきたキャラクター、あとちょっと待って、自己紹介文のさスライド見て思ったんだけどさ、おい普通好きなラーメンって言ったらさ、あのさスープの味書くだろ普通。だいたい醤油だから俺。ああ。じゃあそうかけよじゃあ。なんだよ味玉ラーメン、お前ライライ亭をモチーフにしてるのかお前。ライライ亭うまいじゃん。いや違う、わかるけど、じゃあライライ亭だけなんだよ味玉ラーメンか、それ以外かの、あのラーメン屋は。いや俺の家の近くのラーメン屋、味玉ラーメン置いてるもん。いやだから違うんだね、違う、あのスープを基調にしてスープの味が確定。もういいや、もう次。では今回あなたが連れてきたキャラクターの紹介をお願いしましょう。どうぞ。はい、今回めちゃくちゃ連れてきましたキャラクターはですね、ムカデ同様、あの子はいつもで作成いたしましたキャラクターカラスミヒロ君を持ってきております。イエーイ、空を羽ばたく鳥に憧れた少年、あまり人に心を開かず友達が少ない、まあ、鳥のように自由に駆け回りたいが、それを自身が取り巻く環境が許さない。昔に見たカラスのつがいが羽ばたくところを見て感動して、それ以来鳥に憧れるようになったということで、ここからあの子はいつものネタバレを含みますが、この子は昔から霊感を持っておりまして、まあ、幽霊とか妖怪とかそういう系のものが見えてきており、まあ、そういうのをね、ああいうのが見えるよとか言っちゃうとね、いじめられたりとか、なんか避けられたりとかするのを恐れて、まああまり人と関わってこなかったんですが、ふみちゃんと出会ってうんぬんかんぬんというわけでございます。ね、俺だけにしか見えない女なんだよな。ね、エロすぎ、あの、なんでもないです。あのね、あの、なんでもないじゃないんだよ。もうあの、95% 全然なんだよ。最後の語尾くらいしか残ってなかったの、隠すところ。あと、句読点だけだったね、あとね。そうだよ。あと、句読点だけだったね、マジで。もう丸つけたら終わりだもん、あれ。いや、最近マジで、ちょっとね、いやー、いいですよね、マジでね。本当にちょっとなんかモモさんのセクハラ癖が最近ちょっと映ってきて良くないですね。あの映ってきたということは被害者が相当私だけになったということで。そういうことですね。はい。あのどうせモモさんがいたら私がエスカーする。まあそれはいいんだよ。それはいいんだよ。お前が始めた物語だろ。今違うものの話するんじゃねえ。今は。めんどくせえこいつ。こいつめんどくせえ。今ふみちゃんを今ダウンロードしてる最中だから今途中で止めろ。今ガサミふみえジップファイル今回答してる最中だから。おいどうすんだ、俺ヒロ君ダウンロードしても俺ほぼ変わんねえぞ。じゃあサイズ量少ないじゃん。じゃあまずい、負けている俺。ファイルのサイズの数少ないじゃん。よかったじゃん、軽いサイズじゃん。その分動作軽いから俺。はい、ということで、まあステータスはいつも通りこんな感じです。はい。でまあ今回のこのシナリオは、基本的にクリアには、なんか推奨技能っていうものがありません確か。うん、
ないよな。確かに。どうする急になんか射撃とか人になったりしない終わりやな。あ、推奨技能なしです、一応。一応は、まあ。あ、よかった。あの、技能振るタイミングもちろんありますけど、基本的にはないというシナリオです。はい。ということで。まあ。そんな感じで本日はこちらの2人でエモクラ TRPG ヒアミーヒアやってきます。本日はよろしくお願いいたします。お願いします。よいしょ。クロケアモース。クロケアモースってあれか、あのあいつカエサルの宝具か。そうそうそう、なんか今の俺の自分のお願いしますのイントネーションがそれだったからさクロケアモース、ズバズバズバのやつね。そうそうそう、来た、勝った、見た。ねえ、まあ、本シナリオ一切黒系、あ、黄色だからか、ちょうどそういえば。そうなんだよ。黄色だからか。絶対違う。旋回収です。絶対違う。絶対かけてもいいけど、絶対。たまたまなんだろ、これが。味玉なんだろ、これが。やめて。なんかいろいろ掛け合わせる。そういや、あの、サムネこれに変えるの忘れたな。うん、こうするといい。あら。そうそう。はい。ということで、早速、ご準備よろしければ始めていこうか。かなという感じでございますが、ご準備いいか？いいんだけどさ、うん、なんかさ、このサムネのさ、一番下の文章がなんか映画のサブタイトルというか売り文句にしか見えないんだけど。いや、だからそのために書いたんですよ、これ。ほら、なるほどな。そう、それそうですよ、当たり前じゃないですか。俺が見ねえタイプの映画だはい、では始めていきますか。やりましょう。それでは始めてまいりましょう。エモクラ TRPG Hear Me Here 始めてまいります。本日はよろしくお願いいたします。お願いします。ということで最初のシーンです。さて、物語の始まりにまずあなた方の描写を始めていきましょう。まあ、あの準備運動みたいなもんで、最初のロールプレイのシーンです。さて、あれからというもの、あなた方は多分あの引っ越したよ。アパートは引っ越したよね。多分それはね。多分普通にもう数週間後に引っ越してます。うん、普通に数週間引っ越しましたね。はい、引っ越した結果結構いいお家に住めたということにしましょうかね。まあ、はい、宝くじでも当たったんじゃね？宝くじ当たったのすごいね。はい、では、そんなあなた方の日常なんですが、あなたは最近異変というか違和感を感じています。ほう。はい、あなたの、まあ、同居人といいますか、あなたの良き友人という、まあ、唯一と言ってもいい友人といいますか、まあ、あなたにとって大切な人なのかもしれませんが、ガッサミフミエさんがいますね。あなたは彼女と一緒にいますね。あなただけに見える彼女ですね。はい、そんな彼女が最近妙に優しいのです。怖っいや、まあ彼女は多分優しいとは思うんですけども、でもかなり彼女ってまあ最近なんかやめてくれてるとはいえ、あの一時、うん、ひどい時はあの超わがままだったり超暴力的だったりっていう感じだった時期があったぐらいなんですが、うん、そうね。そんな彼女が最近なんかわがままをほとんど言わなくなり、しかも何かにつけて気を回してくれて、困っているとすぐか手を貸してくれるようになったんですね。はい、世界の終わり邪神の復活が近いのかもしれません。はい、そしてその割に少しよそよそしくて様子がおかしいです。ですが、そのことについて尋ねてみても必ずはぐらかされてしまう。まあ、なるほど。一体彼女は何を隠してるんだろうかと、そんな疑問あるいはそんな不安を胸にあなた方は今日も一日を過ごしているわけなんですが、まあ、なんか好きなロールプレイをしてもらいます。うん、まあ、室内、なんかあの屋内ですね。まあ、あなた方のお家っていうことを想定してます。うん、はい、が、なんかやりたいロールプレイなんかあったりしますか？なかったらもうなんか普通にもうなんかゆっくりとロールプレイやってきますけど、まあ、ゆっくりといいんじゃないかな。はい、じゃあそうですね、なんかどういう描写がいいかな。じゃあなんか普通に晩ご飯とかにします？何食べたい？あー、え、じゃあなんか手間かかりそうだからハンバーグとかにしようか。オッケー。じゃああなたがハンバーグを作っているところからロールプレイを始めていきましょう。じゃあなんかキッチンで手袋して肉をこねこねしてます。はい、
じゃあそうですね。こねこねこね。じゃああなたが、そうですね。あ、次の準備何かいる、あ、なんか何々が必要だなって思った時には、はい、じゃあふみちゃんがですねとことか歩いてきてですね、それを、あなたの手元に置いてくれますね。なんだろう、なんかまあ胡椒とかフライパンかな。フライパンかな。じゃあフライパンとか。あ、ありがとうふみちゃん。うん。で、そのままとことか去っていったら椅子に座ってぼーっとしてます。でもな、心の中で、最近ふみちゃん優しいけどちょっと変かなって思いますね。はい、まあ、あなたはそう思いますが、まあなんか転がりでもあったのかな。まあいいや、さっさと焼いちゃおう。じゃあ本の点火。ちぼぼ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 。エッチな女が持ってきたフライパンで点火。はい、ではいい匂いがきっと部屋中を満たすことでしょうが、完成しました。ハンバーグか。うみちゃんご飯できたよ。うん。ありがとう。というと、彼女はあなたが言うまでもなくお皿を持ってきてくれますね。盛り付けを。ありがとう。じゃあこれふみちゃんのね。うん。ありがとう。テコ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 。いや、なんかソースとか一緒に持っていくかな。はい。じゃあ、まあ、パクパク食べながらなんですけど。パクパクもぐもぐ。ヒロー。ん？明日さ、確かさ、なんか時間あるって言ってなかったっけ？ん？あー、うん、明日は特に予定はないよ。うん。よかったらなんだけどさ、うん、買い物とか行かない？いいよ、何か欲しいもんでもあったの？うん、うん。新しい本できれば買いたいなって。わかった、じゃあ、10時くらいから行こうか。うん、ありがとう。好きな先生の新作出たの？うん、新しいの出たの。どんな作品？ん？ケルベロスの銅金っていう。あ、毎回すごいタイトルだね、ふみちゃんの好きな本って。うん。あのね、とある使用人が、とある三姉妹が住んでるお部屋の掃除をすることになったんだけど、全員と肉体関係を持っちゃって、どうにか全員のことをなだめながら生き残らないと社会的に殺されるっていう話。なんかあれだね、昼ドラでやってそうな内容だね。うん、うん、面白いよ。じゃあふみちゃん読み終わったら貸してね、それ。うん、絶対面白いから。そろそろ新しい本棚増やした方がいいかもね。うん、結構溜まってきた。うん、じゃあついでになんか家具とかも見に行こうか。いいの？そんなに買ってもらって。うん。ほら、どうせなんか部屋、結構大きい部屋借りちゃったし、余ってるとこまだあるし。うん。うん。ありがとう。いいよ、いいよ。では、彼女はいただきますと言って、あなたが作ったハンバーグを食べて、すげえ美味しそうに食ってます。微笑ま。はい。そんな、微笑ましい一日ですね。あとなんかやりたいことあるかい？なんかあるかい？まあ、大丈夫か？なんかあるかい？急にガタイのいいおっさん出てきてる。お嬢ちゃん、なんかやりたいロールプレイあるかい？なんか誰がお嬢ちゃんだ？僕、なんかやりたいロールプレイあるかい？なんか言ってこいつこうだと皿洗いしかしねえぞ。はい。じゃあ多分またこれもなんですけど、うん、あなたは何か言うまでもなく、お皿洗いしてくれますね。おや。かちゃかちゃ。やっぱふみちゃん最近なんかちょっと変わった？なんかおかしい。なんか、いや、おかしくはないんだけど、なんかそのほら、前までは僕がいつも皿洗いやってて、でもなんか最近はよくふみちゃん自分でやってくれるじゃない？別に、そんなことないけど。そんなことあると思うけど。まあ、心理学を振らずに分かります、あなた。そんなことあるな。だろうな。まあ、僕としては助かってるから全然いいんだけど、なんか、
あった？別に、何もないよ、別に。あ、そう。うん、うん、何もない、うん、じゃあ、そっか。うん、あ、じゃあ僕風呂入れてくるね。あ、うん、ありがとう。ヒロはたまにはゆっくりしていいからね。うん、わかった、ありがとう。いや、鈍感系主人公やめないからな。はい、では、あなた方はそんな風にして、まあ、いつもの日常を過ごしていくのですが、あなたは一抹の不安感を拭えないまま、まあ、日常を過ごしていくことでしょう。というところで、まあ、ちょっと次のシーンに、はい、切り替えていきたいと思います。へい。ということで、翌日でございます。はい、翌日午前10時ごろ、あなた方は、昨日、まあ、2人で話して決めたようにですね、まあ、町に出かけることになりました。うんうんうん、はい。まあ、あなたは一人で歩いてるんですけども、もちろん、一人で歩いてるわけではなく、周囲の人には一人で歩いてるように見えるかもしれませんが、フミエさんがあなたの横を歩いてます。はい、うん、なんか本買いに行くのかすごいなんかよ、あのテンション高いですね。いや、楽しそうだなって思います。昨日雨だったけど今日は晴れたね。うんうんうん、よかったよかった、本当によかった。雨だと本もしけちゃうからね。ね、まあ別に雨も嫌いじゃないけど、でもやっぱり冬だからあんまり暑くなくて助かる。みーちゃん暑いの苦手だもんね。うんうん、暑いのだるい、しんどい。太陽なんて明るいもんなければいい。暑いなったら扇風機出さないと。うん、太陽なんて明るいもんなければいい。冷たかったらそれはそれで悲しいかな。私どんだけ冷たくても大丈夫。うーん、昔深海とかにいたし。そうや、クラゲなんだっけ。うんうん、発光できるよ。まあここではしないでね、眩しいから。あ、ごめん、うん、なんか夜道でふみちゃんと会ったら発光してきてなんか明るそうだね。今度はじゃあ光ろうか。夜外出ることあるかな。うん、どうだろう、わかんないけど。では、しばらくしてあなたと話していたふみえさんが突如、はい、言葉を止め、足を止めて顔を上げます。そしてじっと通りの向こうを見ていますね。どうしたのふみちゃん、何かあった？はい、その視線の先を追ってみますか。追いましょう。では視線の先を追いますと、一人の女子高生が人混みの中を走っています。そして次の瞬間、彼女はその場で、つまずいて思い切り転びかけそうになったんですが、はい、よあ彼女の触手に変化した髪がですね、彼女の体をガシッと掴み、ギリギリ違和感を与えないようにあのトンと下ろしました、あの立たせましたね。なので目の前の少女はあれあれあれみたいな感じですね。これに対してあなたは Hey! 心理ダイスボーナス1個つけていいです。なぜかというと、これはあなたのもう隣で何年も、まあここ数年一緒にいるパートナーといいますか、まあ相手のやったことに対してなので 3DM5。 はい、レッツラドン。ファンブッタ。ファンブッタ、ファンブッタ、ファンブッタ聞いてねえって。はい、もう言ってないからな。じゃああなたは情報与えるけど権威しようかな。じゃあなるほど。じゃああなたは、うん、まあそうですね、今のフミさんの動き、いくら彼女が人知を超えた存在とはいえ、
まるで予測でもできないと無理じゃねって思いますね、今の助けられたのは。なるほど。はい。その上で、久しぶりに多分今の職種感を見てわーってびっくりしたので、じゃあ全くシナリオに関係ねえけど共鳴判定です。オッケー。じゃあ共鳴感情はふみえちゃん全部の代わりに1にしてあげるよ今日。あーオッケー。ということで、強度1上昇1共鳴感情不安情念逃避欲望友情関係なんであなた関税1でどうぞ。関税1あったか。逃避欲望一緒だから持ってるから。ほんまや。いけー、全部ファンブル出したらいいんだ。まあね、まあさすがにね。まあね。はい。では、あなたは共鳴まではしませんでした。ち。うん、ちなんだお前ちって。ごめん、ちょっとカプチーノ出てしまいました。すみませんでした。ああ、了解。了解。すみません、失礼しました。ああ。はい。では、まあそんな感じで、まあそれでですね、まあ先ほど立ち上がった少立ち上がったとか立ち上げられた少女は、ラケットバッグをギュッと抱きしめると、彼女はそのまま慌てた様子で去っていきました。あなたはその時、学校しての黒いカバンに印象的な交渉がついていたことに気がつくでしょう。彼女が、まあ、あなた方の横を通り過ぎて去っていくと、ふみえちゃんはびっくりした、なんかずいぶん慌ててたみたいだね。あ、でもふみちゃん今すごいね、なんかとっさだったのに。すごい、うん、すごいね。まるでなんか未来が見えてたみたい。あ、でも勝手になんか変なことしちゃったからごめんね。あ、いや、でもほら人助けはやっぱり大事だから。うん、うん、髪の毛いじってます。うん、プレイヤー、どうした。いや、プレイヤー的にはこいつがヒロ以外を助けるのはおかしすぎると思うんだから。はい、ですね。では、あなたが、その風に今彼女を言った後、先ほど少女がこけたあたり、女子高生がこけたあたりのところに何かがキラッと光ってるのを見つけます。はい、ん、落とし物かな。拾いますか。拾いましょう、ヒロ君が。はい、ではそれは拾い上げてみると、黒い紐で編まれており、ところどころにビーズの挟まったミサンガですね。いや、さっきの人が落としたのかな。何それ、ミサンガかな。うん、ミサンガ、うん、ミサンガって聞いたことない。ほら、なんかお願い事をして手とか足とかにつけておいて、うん、切れると願いが叶うっていう。知ってるけど、うん、ではその瞬間、ざわりと背中に冷たいものが走り、強い耳鳴りが聞こえる。共鳴判定です。なるほど。強度9上昇1共鳴感情優越感欲望疑念傷です。ルーツ1ですね。あ、ルーツ1か。なるほどね。やべ、トリプルですか、初っ端で。では共鳴値を1上げます。ハウリングが発生します。 1D6 をどうぞ。あーやーい、キャプテン6。あー、なるほどなるほどなるほど、6出しましたか。ではハウリング06内容は侵食です。でこれちょっと後で、これちょっと読み上げますね。これあ、分かった。なぜかと言いますと、強い耳鳴りが起こる。その音が次第に変化していく。意味を持たなかったただの音がざわざわと意味をなしていく。気づけばそれは無数の人間の声となって、あなたの頭の中に響いていた。打ち合わせに遅れる、だる、晩ご飯何にしよう、あいつ何してるかな、仕事辞めたい、帰りに薬局、帰りに薬局、あの子かわいい、ドラマの録画忘れた。そんな無数の多様な人間の声が一気に頭の中へとなだれ込んできた。
押し寄せる人の声が頭の中に深く染み込んでくる。ハウリング内容により共鳴値を1上げます。早速共鳴値3です。そしてそんなあなたは情報量を脳が処理しきれず強い吐き気を覚えてうずくまってしまうことでしょう。まあそんな突然あなたに、そうですね、ふみえちゃんはあたふたしている様子なんですが、そこに一人の男性が声をかけてくる、はい。男性はですね、あなたに対して、あの大丈夫ですかと、その若い男は道路でですね、背中を丸めたあなたを心配しているようでしたが、同時にこんな声が響いてきます。はい、ちっ、こんなところでたまんなよ、邪魔だな。その声は確かにあなたを心配そうに見る男と同じ声ですが、彼の口はピクリとも動いていません。それを見たあなた方は、いやあなたはおぼろげに気づく。もしかすれば、ともすれば、自分は目の前の人の心の声が聞こえているのではないかと。なるほどな。はい、そんな状況ですが、あの大丈夫ですかというのと同時に、おいこんなとこで止まんなよ、邪魔だなっていう声も聞こえてます。うん、あ、大丈夫です、ちょっとフラッとしただけなのでって言って、一旦その場から離れますか。はい、でそうですね、その場から離れようにも、あなたは今、ちょっと吐き気がひどい状態なのでどうしようかなと悩んでいたところ、じゃあ、ふみえさんがですね、あたふたしながら、ヒロヒロやばい、ヒロ死んじゃうとか言いながら、あなたをガッと掴んで、そのままどこかへ連れて行ってくれます。あれからしたら、あの空中浮遊やなということで、シーンを切り替えたいと思います。はいはい、しばらく歩いて、あるいはふみ、ちゃんに連れて行かれて、あなた方は人気の少ない公園にたどり着きました。ふみえさんは、まあ、あなたのちょっと財布を借りて、なんか買ってきてくれたんですかね、なんかベンチに座らせた後にお水とか持ってきてくれますね。大丈夫、大丈夫、死なない、うん、死なない、ありがとうふみちゃん、なんか人混みから離れたらちょっとマシになった。大丈夫、死なない、大丈夫、うん、死なないよ、大丈夫だよ、よかったよかった。にしてもさっきのは何だったんだろう。どうしたの、何かあったの。なんかミサンガに触れた瞬間急にざわりってして、そしたら急になんか、うん、周りの人の心の声が急に流れ込んできて、うん、ではですね、描写なんですが、はい、人の声が少ない場所に来ると次第に吐き気は落ち着いてくる。近くを通行人が通ってもその心の声はささやき声程度にしか聞こえず、少し影響が弱まったのだとわかるだろう。うんうん、そうですね、プレイヤーに向けてメタ的な補足をしておきますと、今あなたには人の心の声がささやき声として聞こえてきます。はっきりと聞き取ることはできませんが、それが常にノイズのように耳に届いており、まあこのままでは頭がおかしくなってしまいそうに感じる。どうやらその人が強く思ったこと、感じたことははっきりと聞こえるらしく、ささやき声に混じって聞き取れることはもときどきある。なんとなく今日中に解決した方がいいなって思いますね。なるほどな。はい、そしてなんかまたか、同時に気がつくことがあります。そんな、まさかふみちゃんの声だけ聞こえないなんて、そんな、その通りです。なぜか目の前のガッサンミふみえさんからは心の声が聞こえてきません。ん、あ、そういえばなんかふみちゃんからの心の声は聞こえないかな。え、なんで、え、わかんない、ふみちゃんが人間じゃないから。そうなのかな、まあわかんないや。でもさすがに今日中にこれどうにかしたいな、これずっとだと僕おかしくなっちゃいそう。んー、じゃあ早く解決しないと。でもどうやって解決しよう。ん、
確かさっき、ふみちゃんが、助けてあげた人がこれ落としてたから、はずだから、その人に話を聞くのが一番じゃないかな。じゃあ、その人探そう。確か学生さんだったよね。はい。では、ここで、あなたが調べられる対象があります。はあはあはあ。一つ目、このミサンガ自体。二つ目、あの少女がいると思われる学校。なぜかあなたが交渉を見ていたので。おう。ちょっと喉の調子悪いな、今日。失礼。はいよ。はい、どっち先調べますか？それぞれで情報違います、もちろん。ミサンガじゃね？はい。では、ミサンガですね。はい、ミサンガ、触れる技能は、ちょっとこれいっぱいあります。はい。ベース技能、調査、観察眼、洞察、鑑定、そして霊感です。どれであっても情報同じです。ほな、霊感か。どうぞ。どうも。素晴らしい、成功。一見黒い糸で編まれた普通のミサンガなんですが、だがよく見てみますと、うん、何か黒い獣毛、獣の毛のようなものでできていることが分かりますね。サトリか、はい、そして、霊感に成功したあなたは何かミサンガから不思議な嫌な気配を感じます。まあいつものやつだなって感じですね。またいつものなんかめんどくさい関連か。これは獣の毛なんだろうね、これ。もののけ。ほんと、これが本当のもののけってか。でもなんか、頭の中を読むってなると、妖怪だと悟りとか？なんかやっぱりこれが原因だよね。なんか嫌な気配するもん。ふみちゃん、壊すのはダメだからね。まだ状況分かってないんだから。分かった。やっぱやろうとしてたんだ。そうですね、やろうとしてたんだってなと思いましたけど、いつもだったらすぐ壊しにかかろうとしてたはずなのに、壊しにかかろうとしてなかったですね、今ね。あ、確かに。それはさすがに効かないかな。なんか、数珠ってか、ミサンガから分かるのはそれぐらいですか？はい、そうですね。ミサンガから分かるのはそれだけです。じゃあ、学校の方行ってみる？では、学校を調べる技能です。はい。ベース技能、ニュース、調査、あるいは事情通、検索、電脳、業界まるまるですね。今こそトリケラトップスがいてほしい。全部持ってないね。あ、まあベース技能の調査かな。ではどうぞ。ぬーん、残念。ふみちゃん頼んだ。なるほど。じゃあふみちゃん調べられるかな。ベース技能ないの？ベース技能あるけど調査でいくか。うい、いけた。じゃあじゃあふみちゃんがですね、じゃあなんか多分あなたは多分画像検索とかしてるときに多分あの見過ごしかけたときに、あ、今映ったやつ、今映ったやつ、どれどれと言って戻るとありました。そうですね、カバンについていた交渉がこの近くの公立高校のものであるということがありますね。確かにここか。はい、ふみちゃんさすがだね、お手柄だよ。よかった。じゃあここに行けばいいのかな。なんか確かラケットバッグか何か持ってたから運動部の人かな。ラケットってことは何だろう。テニスとかかな。テニスか。どんなラケットバッグか覚えてますか？まあテニスだろうなと思っていいですね。多分テニスだと思うかな、あれは。この時間とか、今日って土日ですか？
今日は、そうですね、土日ですけど、多分部活やってるんで空いてんじゃねえって感じですね。まあ、土曜かな、多分だから。今の時間だったら部活とかやってるから、もしかしたら会えるかも。行ってみよう。じゃあ、うん、行ってみよう。うん、うん。ヒロ君、お前、初回からだいぶ陽キャになったな。感動したで俺は。陽キャじゃねえだろ、これは全然。陽キャじゃねえだろ。でも少なくとも陰キャではなくなったぞ。確かに。では、そんなあとがですね、じゃあ行こうかと思ったタイミングで、いや、子供の泣き声が近くから聞こえてきます。見てみますと、小学生の女の子が泣いており、その隣で男の子がその子のヘアゴムを取り上げている姿が見えます。私のゴム返してよ。あ、悔しかったら取り返してみろよ。そんな会話をしているんですが、その瞬間、はい、男の子のおそらく心の声らしき一言だけが耳に届きました。お前が悪いんだからな。どうやら男の子が意地悪をしている本心は別のところにあるようですね。もうちょっと心を覗いてみればその正体がわかるかもしれません。ということで、ここから先のルール説明しまーす。へい。はい。本シナリオでは人の感情を読み取ることができます。はあ。強度は7、上昇1、共鳴感情、優越感、欲望、疑念、傷が基本的な共鳴判定です。共鳴判定です。で、これに成功すると人の感情を読み取れます。はい、はい。で、シナリオに、なんか重要な内容であれば、うん、求められる共鳴判定の成功数が多くなったりします。なるほど。で、基本的に私は、まあ、今はちょっと強制でやらせた、これイベントなんですか、これ共鳴上げイベント、うん、共鳴上げイベントをしたいですって言われたら、私から共鳴上げイベントをご用意いたします。なるほど。はい。なので、それで頑張ってください。ただし、逸脱の危険性も気をつけなきゃいけないので、その辺ご注意くださいね。シナリオ側から振らされる共鳴もありますので、もちろん。まあ程よいところをね。はい。なんで、だから興味上げイベントさせてくださいって言ったら全然させてあげますし、かといって上げすぎないようにご注意ください。イエッサー。ということで、ではここではちょっと強制でやってもらいます。共鳴判定です。はい、強度7、上昇1、共鳴感情、優越感、欲望、疑念、傷、ルーツ1でどうぞ。はい、どうも。よーい、ショット。ダブル成功。では、あなたの共鳴値が1上がります。ちなみにこれトリプル超えたらハウリングするよな。はい、そうです。オーバーキャット。では、男の子の心の声がより鮮明に聞こえてくる。お前が、ユウくんとばっかり遊んでるのが悪いんだぞ。俺とももっと一緒に遊んでよ。という声が聞こえてきました。ガキやな。ガキですね。うん。あの子は素直になれないだけか。諭してあげることできますけど、男の子たちに。じゃあなんか、まあさすがにこいつは行くな、ヒロ君は行くやろな。じゃあなんかテクテク歩いていきます。はい。じゃあ男の子はなんか大人っていうか背高い人が来たからなんだよって顔するし、女の子は誰って顔を泣いたまましてますね。じゃあなんか視線を合わせて、うん、男の子の方、気持ちはわかるけど、意地悪され、やりすぎると嫌われちゃうよ。前に何かわかんだよ。ちょっと今は、今だけなんだけどね。まあ、僕は心の声が読めるんだよ。おかしいことだけどね。はぁ？お前、何言ってんだよ。意味わかんねえこと言うなよ。指差してます。まあそうだよね。後ろで踏み絵がピキってます。じゃあ、君お名前は？俺名前ちょっと特に決まってないんだけど、じゃあ適当でいいよ。カズオ。カズオくん、じゃあちょっと耳貸して。うん。じゃあその女の子に聞こえないくらいの大きさで。多分君、ゆうくんってこと、あの女の子遊んでたから、じゃ気持ち焼いちゃったんだよね。
じゃあ聞かれると、なんで知ってんだって顔した後にちょっと押し黙りますね。心の声が読めるって言ったでしょ。一緒に遊びたいんだったら素直にそれ言いな。そのヘアゴムも返してあげなよ。はい。ではあなたはそう悟すと、男の子はムスッとした表情を浮かべたものの、自分が良くないことをしているとすぐに気づいたようでした。ごめん、だってハルちゃんが俺と遊んでくれないから、とゴムを返して本心を語る。女の子は涙を拭うと、じゃあ今日はいっぱい一緒に遊ぼうね、と笑った。二人はそのまま公園で仲良く遊び始めた。どうやらあなたは二人の仲裁をできたようです。よかったよかった。あー緊張した。え、どこが僕変だったかな。ん、ううん、ヒロ君は優しいね。ん、ヒロは優しい。そんなことないよ。うん、優しいよ。うん、そうかな。私はあのガキ殺しそうだったもん。うん、絶対ダメだからね。あ、もちろん嘘だよ嘘だよ。でも、うん、でもいや許せなくなりそうだった。ふみちゃんの心も読めたら分かりやすかったかもね。うんうん、さあじゃあ学校の方行く。うん、行こう。ではじゃあ学校の方行きます。はい、あなた方は学校の方に向かうでしょう。まあ、こんな感じの、イベントがいっぱいあるので、はい、やりたかったらすぐ行ってください。了。ではシーンを切り替えていくぞい。いくぞい。うん、ちょっと待ってくださいね。これ BGM 流れてる。これ俺多分今日回線遅いから BGM 流れてるのちょっと遅れてくんだよ。あ、流れた。こっちは OK。 はい、ではあなた方はですね、まあその例の高校にたどり着きました。校門にたどり着くと、まあ、あの部活とかになんか出たり入ったりしているようで、まあ何人か生徒がバラバラと見受けられるでしょう。その中に先ほどの女子生徒と同じラケットバッグを持った女子高生たちの集団があることに気づきます。ですがそこに彼女の姿はありません。ん、え、ここじゃない。でも学生証ここだったよね。うん、うん、甚だ疑問です。はい、じゃあそうですね。じゃあふみちゃんがですね、はい、あの子たちに話聞いたらなんか情報出てくるかな。あ、例えば普通に会わせてほしいとか言って、このみさんが届けたいとか言ったら。あ、そうだね、それがいいかも。実際届けたいっていうか話聞きたいのは本当だし、うん、でもヒロが別の女と喋るの嫌だな。別にこれからずっとあの人たちと会うってわけでもないし、ほら、うん、この事件解決したらどうせ関わらなくなる人たちだよ。うん、考え方が陰キャすぎる。どうせ関わらない。だって陰キャだもん。どうせ関わらなくなる人々って言い方が陰キャすぎる。陰に生まれ死に沈むんだこの子は。はい、影よりいいで影より去る。闇より黒く。はい、では話しかけてみますか。じゃあまあすいませんって言ってますか。はい、では声をかけると その女子生徒集団は少し警戒したような様子を見せますね。何ですか。あ、実はあの多分ここの学生さんのテニス部の人だと思うんですけど、このミサンガを落としたのを見かけて届けに来たんですけど、誰かご存知ないですか。それってもしかして、あいつになんか用ですか。どうやら彼女はあなた方を警戒しているようです。あなた方じゃない、間違えた。あなたを警戒しているようです。話を聞き出すには、うん、交渉系技能で男性ならトリプル以上の成功が必要ですね。ふざけんな。無理ですね。無理ですね。ただ思ったんですけど、まあ、あなた多分年同じじゃないですか。うん、
だから年同じなんで、じゃダブル成功なら一応許可しましょう。一応絶対無理なのはちょっとつまんないんでね、シナリオ上ね。 1DM3 だから、でも何も関係ないよ、クリティカル出したらいいんだから。確かにな、うん、確かにな、関係ない関係ない。お前ここでファンブル出そう思うなら普通に警察行けやぞお前。傷ついて HP 減らすか。心を傷ついて。メンタル。もうやるだけやってやらー、やってやるぞ俺は、やるんだ。いいか、やっていいか。どうぞ。じゃあ、なんかあいつのストーカーとかじゃないですよね。って言われて、あなたは傷ついたので HP を1減らします。あ、そうか、僕そんな風に見えてるのか。そっか、ずーん、ヒロのことストーカーって言った。殺す、ね、殺した方がいいよね。やっぱりこれね、うん、ストップストップ、ね、本当にそういうわけじゃないんですけど、このね、これをヒロはあんな女に興味ないもん多分。でも聞こえてねんだよな。はい、もちろん聞こえてませんし、このさっきもなんか逆になんか嫌なオーラしてる男みたいな感じでしょうか、他の方々も。まあそれは認めよう。はい、彼女たちは学校の方へ目を向けている。どうやら教師を呼ぼうとしないかもしれません。ここであなたはですね、共鳴で何か情報を聞き出すことができることは分かるでしょう。やるしかないだろうもう。はい、あなたを不審な目で見ている彼女たちのささやきは、心の声はさわさわとささやき声程度にしか聞こえません。最初に心の声が聞こえた時のようにはっきりと声が聞こえれば、あるいはそんなことを思った瞬間本能的に気づく、自ら望めば相手の心の声を読み解くことができるのだと。ということで共鳴判定です。はい、強度は9、高、上昇1、共鳴感情、優越感、欲望、疑念、かっこ傷、ルツ振るぜ。どうぞ。ミラクったぜ。ミラクーでは共鳴値1上げます。そしてハウリング発生します。 1D6 をどうぞ。6、また6、ま、侵食です。死ぬぞ俺、ね、はい、共鳴値1上がります。うるじゃあうるさいからさすがに言えないので我慢します。はい、では、あなたはですね、こんな感じの声が聞こえてきました。ちょっとご覧ください。はい、女子高生たちの心の声。この人、まあタッチって書いてあるんですけど、本来あの2人用シナリオなんでこの人だと思ってください。うん、この人が探してるのって10日だよね。今日女帝で休んでるの10日ぐらいだし、片岡今日は大事な用があるって言ってたけど大丈夫かな。最近なんか悩んでるっぽかったし、ちょっと前までは面白いアンティークショップ見つけたってはしゃいでたのにな、という情報が来ますね。なるほど、ここで下手に名前出そうもんなら本当にストーカーだからな。はい、では情報を聞き出した頃にですね、はい、何してんの女帝にっていう、男性生徒の声が聞こえてきますね。そう声をかけられ、彼女たちが振り返るとそこに同じくテニスラケットを背負った少年が立っていました。テニスラとかも陽キャしかおらん。はい、あれ女帝にもうすぐなんか練習じゃなかったっけ。この人たちだ、何この人たちじゃないか、この人何どうしたの。そう尋ねる少年に対して女子生徒の一人が、この人たち10日探しててと答えた瞬間、少年の目つきが変わる。その目がじろりとあなたに向けられる。なんすか、10日なら俺の立ちなんで代わりに話聞きますけど。あのだから落とし物届けに来たんですけど。はい、ではその時ノイズのような女子生徒の心の声が一瞬だけ音量が上がり、あなたの耳に届く。そうだ、はい、小山内なら10日の幼馴染だから今どこにいるか知ってるかも、という声があなたに聞こえてきますね。なるほど、少年はあなたたちに対して、あなたに対してこれややこしいな毎回。少年はあなたに対して強い警戒心を見せている。交渉しようとしても応じることはないでしょう。また今の心の声が聞こえる能力を使ったとしても、より強く共鳴しなくては心は読めないのではないかと感じました。この少年から10日という少女の居場所を聞き出すには、心を読み取る技能判定において、はい、共鳴判定においてミラクル成功は必要となります。
なんだかんだいけそうですね。なんか知らんけど2回苦しんだ分が助かってる、はい、ただ、強度は6です。上昇1共鳴感情を6か記念です。まあチャレンジ自体はできるからやってみてもいいと思うで、一旦やるか、やってからなんかもう一回チャレンジするか。はい、まあどうせルーフ1だしな。じゃあ振ります。どうぞ。出ました。うわー、お前最短クリアする気かお前。お前最短クリアするつもりかお前。知らねえよ、時間かかる予定なのにここで。だってなんか2回もう曲上がっちゃってんだもん。ルーツ行ってたし。はい、では素晴らしい、いや素晴らしいですよちゃんと。いやでは素晴らしいよ。あなたは固く閉ざされていた小山内の感情を感情に手を入れてこじ開ける感覚がする。聞こえる音が次第に大きくなっていき、警戒した少年の声が聞こえてくる。情報タブをご覧ください。へい、小山内の心の声。この人友果を探して何するつもりなんだ。友果最近様子は変だし大丈夫かよ。今日だって丘の上公園に呼び出しておいて急に休養ができたからなしなんておかしいだろう、という内容ですね。純粋に少女を気遣う少年の思いが同時に流れ込んできました。しかし、うん、すぐに小山内の警戒心があなたを心から追い出した。なんすか、はっきり言ってくださいよ。いやだからずっと言ってるんですよ、落とし物届けに来たんだって。おい小さいっすね、なんすかって言われちゃいますね。何言ってんすか。落とし物届けに来た。そうだな、まあ虚名判定成功してるしな。じゃあ、そうですね。じゃああなたがそう言うと落とし物すか。どんなんですか。いや一応これなんですけど、なんかさっきなんかつまずいてたところを見かけてその時に落としたんじゃないかと。じゃあそれを見た小山内がですね、ないないないって顔してん、あれ何言ってんすか、こんな気持ち悪いもんあいつの趣味なわけないでしょ。まあ確かに趣味は悪いな。はい、帰ってくれません、そろそろ先生呼びますよ。あ、はい、すみませんでした。あなたが振り返るとピキッた顔の見えがいます。あ、ほらふみちゃん帰るよ。我慢してるんです一応。あ、えらい我慢を覚えた。我慢を覚えたってポケモンみたいだな。でも髪の毛がドリル状になってますよ。シュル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 。イサベだから戻ります。はい、ふみちゃんステイステイ。ヒロのことバカにして。僕気にしてないから。許せない。では、これであなたは無事彼女の居場所がありました。丘の上公園という場所に聞き覚えがなくてもまあ調べれば出るでしょうね、うん、そして調べている最中あなたはふと気がつくことができます。そういえば今この心を読んでいる現状を調べることはできないだろうかと、あるいは先ほどここの声を読むときにアンティークショップに彼女が行っていたみたいな情報も出ていました。それを調べることもできるかもしれません。確かに、まあ先に現状を調べたいかな。はい、ではまずでは調べ物からします。どっち調べますか。調べ物から現状の、はい、現状調べ物では、スマートフォンで調べますか。んー、まあそうだな。ではベース技能調査検索電脳あるいは観察眼でどうぞ。おかしい、なんでヒロ君よりトリケラトプスの方が観察技能あんねん。腹立つなあいつ。お前のキャラだよ。よーお偉い。では成功したあなたはですね、ちょいと待つな、怪異だろ、もう悟りしかいねえって妖怪だと。はい、最近サソリくん君勘のいいガキは嫌いだよですね。勘ガキですね。大正解か。日本には古来人間の心を読む妖怪悟りの存在が伝えられている。
人間の心を読み嫌がらせることによって、あれなんでここ消えてんだ、ん、あ、消えとる、ごめんなさい、なんか消えてましたね、はいはい、貼り直しまーす。あれシングルの時のこれ消えたのかな、はい、すいませんでした、もう一回貼りまーす。はーい。日本には古来人間の心を読む妖怪ストリの存在が伝えられている。人間の心を読み、その、怖がらせることによってその隙に食ってしまうと伝えられている。対処方法はとにかく相手にしないことだと言われている。民話には無視をしている間に焚き火がはぜ、その音に驚いた悟りが逃げ出すという話が多い。このように悟りは予想できない驚きに弱いとするものもある。だが一部では心を読む相手を心から強く拒むことで影響を退けることができるとも言われている。また妖怪か。なんか僕たちこういうのに縁があるのかな、主に僕、多分ヒロがそういうのに縁深いんじゃない。だって引き寄せちゃうか。私もその一匹だし。でもふみちゃんは別に害とか全然ないよ。いてくれて嬉しいし。まあ、それに私は妖怪と一緒にしないでほしいね。邪神だもんね。私は邪神だからね。シングル成功とかダブル以上もあったのか。まあありましたが。まあこれ以上調べる力はねえぜこいつに。じゃあ逆に知りたいのであればフミエさんが観察眼レベル 2DM であるか振ろうか。よし行け、ダブル出たらいいな。どんまい。まあ、あ、業界文庫本とかでもよかったな。あ、もう一回やろん。こっちの方が高いからこっちで振るわ。あいちゃー。まあ俺的にも情報いっぱい出ると嬉しいしな、せっかくやしな。ではほぼ同じなんですが途中から違う内容で書きたいと、言いたいと思います。うん、あ、じゃあコピペしよう。ちょっと待ってね。コピアンドペーストコピアンドペーストふみちゃんの口から言うわ。えい。日本以外では魔女や妖精も人間の心を読むことができると書かれた物語もあるほか、魔法書ゴエティアに登場する悪魔ダンタリオンも人間の心を読み操ることができるとされているという情報を教えてくれます。なるほど。じゃあこのなんか呪文はなんか悟りかこのダンタリオンってやつの毛なのかもね。ダンタリオン聞いたことないな。僕もあんまり詳しくないけど。まあ私も詳しくないからな、怪異自体に。まあ多分悪魔とかじゃよ。なるとなんかもしこれと出会ったらこういう対処法をしようね。とりあえずアンティークショップの方行ってみようか。はい、ではアンティークショップを調べますか。調べましょう。はい、ではマップなどで探す、あるいは人に聞き回るのであればベース技能調査、マッピング、直感、あるいは交渉系技能ですね。よし、調査だ。今日はもうベース技能が一番使うぞ。頑張れ頑張れ。あ、ファンブル。あ、じゃあ人の声がいっぱい聞こえてきて共鳴判定です。おう。ただし情報は得られたことにしよう。じゃあ人の声いっぱい来るから。上昇1、共鳴感情、好奇心、欲望、奉仕関係はないな。うん、ないね。その前どうぞ。はぉ、シングルでは共鳴値が1上がります。まあ、こんだけ高いとね、どっかでね、1個ぐらい当てられるよねっていうね。じゃあなんかいっぱいいろんな声が聞こえてくるんですが、はい、じゃあこんな会話が聞こえてきますね。うん、そういえば最近向こうの公園でフリーマーケット開かれてた。そこに妙なもんばっかり売ってる店があったな。確かアンティークショップの出店だったが、恋が叶う飛躍だの、人の心が分かるようになるお守りだの、まあいつも商品ばかりだったな。でもまあそのフリーマーケットってもう終わっちゃったでしょ。そうなんだよな。
ていう内容でしたね。終わっちゃったかうーん。でも公園にまだなんか状況もなんか残ってないかな。行くだけ行ってみようか。まあその女の子に聞けば何か情報出るかもしれないよね。うん。行ってみよっか。うん、行ってみよ。ではあなた方は丘の上公園に向かうということでよろしいでしょうか。はいはい。では丘の上公園に向かう途中じゃない、間違えた、向かう途中じゃないわ。あなた方は丘の上公園に向かいます。はいはい。丘の上公園、この町で当てはまるところは一箇所しかありませんでした。あなた方はすぐにそこへ向かうことができるでしょう。探し回っている中で気づけば空は茜色に変わりつつありました。子供たちが遊ぶ公園、制服姿の少女がベンチに座っている姿が目に入るでしょう。それは間違いなく目の前で転んで荷物を転がしていた少女、片岡十日でした。うん、あの人だ。話しかけられますか。もちろん。じゃあ行きます。すみません。は、はい。あなた方はさっきちらっと見た、あなたじゃない、多分あなたはって言いますね。あ、恥ずかしいところ。あ、じゃなくて、もしかしてその、このミサンがお探しなんじゃないかと思って。あ、もしかして、見つけてくださったりしたんですか？あ、それこそさっき僕を見てくれたところで多分落としたんじゃないかと思って。渡してあげますか？返しましょう。はい。ではあなたが返すと彼女はそれをひしっと受け取るんですが、しばらく何かを確かめるように触ると少しため息をつきますね。どうしました？どうやらもうこれは、すいません、変なことに巻き込んでしまって。なんかもしかしてそのミサンガの能力とかを目当てに？このミサンガは人の心が読めるようになる守りなんです。この守りは変なアンティークショップで買いました。不思議な守りとかを薬とかをいっぱい売ってるお店で、直す方法はすいません、わかりません。私は体質的にすぐに効果は消えるだろうって言われたので、だからできる限りこれを話さないようにしてたんですけど、もしかしてこれあなたが触れたりしてなんか迷惑被っていたりとかしませんか？あ、まあちょっとだけ心が読めるようになりました。ああ、そうですか。このお店の店長さんに聞けば直し方がわかるかもしれません。これお店でもらった名刺です。ん、あ、ありがとうございます。どれどれ。はい、確認するとそこにはセブンティーワンという店名と住所が書かれてますね。 71?絶対ダンタリオンの悪魔がやっとるソロモンのやつやん。うん、ありがとうございます。無しつけな質問ですけど、一体なんでそんな人の心が読めるようなものをお求めに？はい、私好きな人がいて告白しようって思ったんです。でもすごく不安で相手の気持ちを確かめたくて。もしかして幼馴染の？そうなんです。きっとズルしようとした罰が当たったんですね。まあズルかどうかは僕は分かりませんけど、少なくともその幼馴染の人はあなたのことを心配してましたよ。やっぱりずっと一緒にいるのに
全然気持ちが分からなくて。でも、そっか、心配してくれたんだ。うん、ありがとうございます。一緒にいるから考えなくてもいい時もあると思うんですよ。考えなくてもいい。ただ隣にいてくれるだけでいいって時もあると思いませんか？そうですね。私なんだかちょっと勇気が湧いてきました。それならよかったです。本当にありがとうございました。いえ、じゃあ失礼します。彼女はそう言ってあなたに頭を下げて去っていきました。とりあえず向こうの方はこれで一件落着かな。うん、そうだね。にしてもずっと一緒にいる人の気持ちが分からねえなんてまるで僕たちもだね。え、どういう意味？ほら最近なんかふみちゃんいつもよりも優しいじゃない。なんでなのかなとずっと考えてるんだけどやっぱ僕分かんなくて、やっぱ僕鈍いのかな。うん、なんで謝るの？え、僕なんかした？なんかしちゃったのは私の方だから。え？その瞬間あなたはふと思うことがあった。全く聞こえることのない彼女の踏み絵の声。今のあなたならば、この力を大いに使ったあなたならば、自分の力で心をこじ開けて聞くことができるかもしれないと。あなたに湧き上がる強い感情が彼女へ向かう。振りたければです。共鳴判定が発生します。強度は1から9、自由です。共鳴感情は優越感欲望疑念傷なのでルーツ1となります。なるほど。振りたければです。振りたくなかったら振らずにでもいいです。別にそのまま物語は進んでいきます。すっげー気になる。でもなどうしたもんかな。分かった、共鳴値5で振ろう。いいでしょう、どうぞ。だ全失敗って難しいぞ、なかなか。じゃあルーツ1強度5にして自分でいじって振ってみてください。強度がこれが5ね。ミラクル。分かっちゃったか。では、ここでのハウリングはなしとしたいと思います。はい。なぜならば、あなたは彼女の心に手を伸ばす。小山内少年の心を覗こうとした時に比べて強い抵抗感があったと覚える。それでも強い意志で。あなたは彼女の感情を引き出せば、わずかに声が聞こえる。このことだけはヒロに知られちゃいけないから。その一言の後、互いに拮抗していた力が緩む。あなたの前には呆然と立ち尽くす踏み絵の姿があった。今、私の心を読んだ。
あ、ごめん、なんか無意識に。そっか。どこまで聞こえた？なんかこの気持ちだけは隠さないとって、でもそこで意識途切れちゃったから。うん、そっか。ごめんね、心を勝手に覗いちゃって。うん、いいの、ちゃんと話す。うん、きっとこのまま無理しちゃう。うん、きっとこのまま隠しておけない。でもその前にまずはヒロのことどうにかしよう。必ずその後に話すから。わかった、わかった。じゃあこの名刺の場所行こうか。ではアンティークショップに向かうということらしいでしょうか。はいはい、ちなみにここで連絡です、はい、このまま終わります。多分なので休憩せずに行こうと思うんですが、よろしいでしょうか。問題ない。ではあなた方はアンティークショップへ向かいます。名前に示された住所にはこじんまりとしたアンティークショップが佇んでいた。もともと別の店だったものを居抜きしたのか、古い建物に新しいアンティーク71という看板がかけられていた。店内に入るとカウンターで分厚い本をめくる男が座っていた。こんな感じの男ですね。ほう、あ、ちょっと画像の読み込みが遅いな。はい、男が顔を上げるとあなた方の顔を見て興味深そうに笑う。興味深そうに笑います。うん、いらっしゃい。おや君、ずいぶん面白いものに共鳴しているじゃないか。見えるんですか。ああ、そっちも見えるよと言って、あの踏み絵の方を指さしますね。そっちもってことはやっぱ他にも僕使われてるんですか。うん、そうだね。しかもそっちは見た顔だ。のない効果はあったかね、と踏み絵の方に話しかけますね。え、踏みちゃん、ん、おや、説明したかったのかい。あ、まあいいんだが、それとも何か僕がいらないことを言ったかな、と言うと踏み絵はフルフルと首を横に振りますね。ああ、だったらよかったけれども。あー、君、なんか持ってるだろ、見せてくれたまえ。あ、これです。あー、なるほどね、これは僕の失態だな。あー、先に詫びておくよ。あー、そのミサンガはね、貝、悟りの毛で余れたお守りなんだ。はあ。持ってると人の感情を聞くことができるとさ。で、これ買った子がね、少し怪異の影響を受けにくそうだったから特別強めに編んだんだけど、まさか別の人に渡っちゃうとはね。普通は長くても1週間ぐらいで効果は切れるんだけど、数ヶ月は続いてしまうかも。きっとその前に逸脱しちゃうね、このままだと。どうにかなりませんか。そうだね、どうにかしないと君も金木じゃ悟りになっちゃうからね。すごく嫌なんですけど。嫌だろうね、そりゃね。一本足いないとかないだろう。やりたい。一本足なんですか、悟りって。基本的に悟りは一本足のイメージがあるね。そうなんだ。あと目が一個だね、基本的に。嫌です。まあ、悟りを払うときには予想外の驚きが必要なんだけどね。昔話に習って、裏の庭で火でも焚くかい。火花がバチッと跳ねるところを見てびっくりすれば悟りの影響が抜けるかなーなんてね。いや、君はもはやネタバレじゃないですか。ん？なんだって？もはやネタバレしてるから意味なくないですか。確かに。まあでもこんなの僕だって予想外のケースだ。なんとかする方法を考えてみるから、一旦火でも見ててくれないかい。それで治ったら、まあそれで上、まあ頂上じゃないか、上頂じゃないか。はあ。まあ言われた通りにします。はい。フミエは黙ったままで、そして彼は、あの店長はフミエに対して、って感じですけど、なんか聞きますか？聞きたいこと。何でも聞けますよ。何でも聞けますよな。まあこの状況だったら。
こうシナリオ書けるんでしょう。なんで公園でそんな怪しいものを売ってるんですか。ん、あ、ここ公園じゃないよ、あの単純にどっかを居抜きしたところだから。ここは公園じゃない。あ、なんか、なんでこんなものを公園で売ってたんですかって聞くの。あ、いや、公園で単純にね、フリーマーケットをやってたからね、そのフリーマーケットに参加してたんだよ。で、君の隣の子は先週うちが参加してそのフリーマーケットに来てて、同じお守りを買ってくれたってわけ。え、見る感じ、見る感じちゃんと効き目当ててるし、君はそろそろ効果も切れそうだからね。じゃあこれ買ったの。コクリーと黙ってうなずきますね。もうそうだったら先に言ってよ。ごめん。いや、でもなんでそんなこと。誰か覗きたい人でもいたの。黙ってますね。まあ彼女はちょっと特殊も特殊すぎるからね。いや、僕も店に来た時思わず臨戦態勢を取っちゃったくらいなんだけど、まあそれでも彼女がお願いがあるっていうぐらいだから、まあちょっとね、特別製のやつを作ってあげたんだけど、まあやっぱり彼女自体が怪異でもあるから、まあそろそろ効果は切れちゃうね。なんならよくこれまで持ったなって感じだけど、まあお互い悟り同士だったら、まあ心なんか読めるわけないよね。あ、なるほど。どうりでふみちゃん最近なんか未来が見えてるような動きが多かったのか。先読みしてたんだ僕のこと。なんだ。彼女は黙ったままですね。うん。え、なんか傷つくことを言った ごめん。うん、うん、大丈夫、私が悪いから。まあ、え、全然悪くないよ。なんだか悩み事かな君たちも。まあなんかここでね、まあなんかやられてもさ、お店にお客さん来たら困っちゃうし、ちょうどそれこそなんか雰囲気もあるから、焚き火でも見ながら語り合ったらいいんじゃないかい。じゃあ、まあ、お言葉に甘えて。あとはこの店長に聞きたいことありますか。じゃねえかな。じゃあ、じゃあとりあえずついておでと言って、彼はあなた方を店の裏手へと案内します。そこにはこじんまりとした庭がありました、はい、そって、こんな住宅街で焚き火なんてしたら怒られちゃうかな。まあいいかと言って、店主は枯葉や枝を集め、新聞紙で火をつけ始めます。すぐに焚き火は勢いを強めて、パチパチと音を立て始めることでしょう。ただやだな。さて、じゃあ僕はまた後で様子見に来るから、ま、とりあえずしばらくここで火を見ながら語り合うといいよ。はあ、そういうわけだから、うん、そう言って店長はひらりと手を振って、そのまま店内へと戻って行きます。と言っても、何話す。はい、赤く揺れる焚き火とあなた方だけがこの静かな空間に残されていました。うん、あ、本恐怖を買いに行けなかったね。うん、また今度行こっか。うん、あ、本棚も忘れないようにしないと。ずっと黙っててごめん。え、あの人が言ってた通り、私は1週間前にあのお守り買って、正確にはもらって、人の心は聞こえるようになったの。そうだったんだ。はい、
彼女がそう言うとポケットからお守り袋のような何かを取り出してきます。それを開けると中にはミサンガと同じ黒い糸が何本か入っていました。じゃあなんか季節してお揃いのものをつけていたことになるね。うん、なんでそれを買ったのかっていうのは聞いてもいい？私ね、このままじゃダメだなって思ったの。このままじゃダメって？覚えてる？この前のアパートのあれ。あ、うん、いろいろあったよね。私さ、いろいろあったよ。いろいろ原因はあると思う。もちろん私一人が悪いとまでそこまで自覚的にはなれないけど、でも私この時確かに害を持って誰かを傷つけようとしたんだよ。私冷静になって怖くなったんだ。いつもはヒロが止めてくれるけど、もしヒロがいない時に私が何かをしてそれでヒロに迷惑かけたらって。私はどこまで行ってもやっぱり化け物だから、その時に人の心を読めるっていうミサンガをもらって人の心を知りたかったんだ。ヒロの心を知りたかったんだ。ヒロがどうしたら喜んでくれて、どうしたら嫌で、それを知りたかったんだ。捨てられたくないから、いや捨てられるくらいならいい、捨てられるくらいならいいんだ。ヒロが我慢してるだけだったら、私がヒロの優しさにつけ込んでるだけだったら嫌だって思って、ずっと悩んでたんだ。うん、か、続けなくてごめんね。いいんだよそんなの。だって私が、勝手に私が、本来ヒロが気遣うべきことじゃないもん。でもあの時もひみちゃんは僕のことを思ってやってくれたんでしょ。だったら気に病む必要はないよ。本当にそう言い切れる？だって私は、ふみちゃんはふみちゃんだよ。あの時からずっとそうだよ。ふみちゃんが今ここにいるのは僕がそう願ったからなんだよ。だからふみちゃんは悩まなくていいんだよ。なんでそんなに優しくしてくれるの？なんでって、だって僕の初めての理解者だったからかな。孤独だった僕に彩りを与えてくれたのが君だったから、僕はこの恩を人生をかけて返そうと思ったんだ。だからね、ふみちゃん、
僕は君を捨てるなんてことはしないし、ずっと一緒にいる。最後の最後までずっと一緒にいたいんだ。多分ヒロはさ、私が人間に化けたせいで覚えてないと思うんだけど、初めて会った時のことを覚えてないよね。まあそうだね。ヒロさ、本当にただの化け物の姿だった。私を見て大丈夫って言ってくれたんだ。だから私はその時からヒロとずっとにいたい、ずっと一緒にいたいって思ったんだよ。じゃあ僕たち両思いだね。うん。両思い。じゃあこれからもずっとずーっと一緒だね。あなた方二人の間でパチパチと焚き火は跳ね続けている。次の瞬間、焚き火が一層強く揺れた。その炎に視線を向けると、勢いがじわじわと広がっている。同時に声がどこからか響き渡ってくる。その女の言っていることは本心か？燃え上がった炎の中、ぼんやりと何か浮かび上がってくる。そこにあったのは人間の無数の顔。それらが笑顔のまま、あなたを見つめて口を動かしてくる。ただお前の機嫌を取るために、口のうまいことを言ってるだけではないのか？本当はもっと隠してることがあるかもしれない。お前ばかり心を読まれて不公平ではないのか。相手を心から屈服させれば、どんな秘密だって何だって手に取るようにわかる。さあ読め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 。共鳴判定です。はい。強度1、上昇1、共鳴感情、好奇心、過去欲望。ただしあなたは現在先ほどの共鳴があるので共鳴値が9です。あれを使おう、あのハーモニー。どれを使うとよろしいですか？今晩は寝ずの番。あ、違う、まず、あの、じゃあ、共鳴、残響内容。あの、残響の。ああ、なんか減らすってハーモニーじゃなかった。残響減らすってノイズゲートですね。あ、ノイズゲートか。じゃあ、それで。はい。今すぐ使えますか？一応、10になった瞬間にでも使えますけど。ならないかもしれないから、なったら使うわ、じゃあ。わかりました。では、どうぞ。好奇心欲望と関係だからないね。降りまーす。ファンブル。強。そんなやつの言葉は聞かん。では、そうですね。じゃあファンブルなんで、じゃあ多分ファンブルなんで、はい。あなたは抗う。その声に抗う。だがその声は先ほどまでのあなたのように。うるさく耳にまとわりついてくる。思わず
思わず彼女の心に手を伸ばしそうになる。どうやら彼女はあなたに起きている異変に気づいていないようだ。彼女は気づいていない様子であなたに向き直る。あなたはどうか逃げてと言う間すらなく彼女の心に触れようとする。その瞬間、あなたの目の前で彼女の声が聞こえる。ヒロ大好き。瞬間、耳障りな声は消し飛んだ。あれ、え、私なんか変なこと言った？え、なんかこういうこと言った方がいいんじゃないの、こういうのって。え、え、なんで固まってんの。え、え、ヒロ、ヒロ死んじゃった。ヒロ、え、やっぱふみちゃんはすごいな。え、ふみちゃん、うん、僕も大好き。うん、両思い。ずっと一緒にいようね。気がつくとさわさわと聞こえていた周囲の声は聞こえただけでなく、焚き火の弾ぜる音だけが響いていた。そして何か気配を感じて後ろを振り返ると、え、めっちゃニヤニヤしてる顔の店長がいました。顔真っ赤にします。おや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 、様子を見に来たら予想外の驚きがあったみたいだね。あ、あ、あ、え、あ、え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 、一体いつから、両思いが聞けた、最初の両思いが聞こえたぐらいかな。ほぼ最初じゃないですか。うん、どうやらすっかり元通りになったみたいだからね、安心してよ。うちの薬で迷惑かけちゃったからね、頑張ってアフターケアさせていただきましたよ。そう言って店長が、焚き火をなんかザクザクと漁ると、その焚き火の中からなんか変な宝石が出てきますね。それは？ん？いや、炎を喋らせる魔法。え？びっくりしたでしょ？ええ、とっても。まあどうやら君がびっくりしたのは別の要因だったみたいだけどね。チラチラ、うん、やめてください、恥ずかしい。でもこれでもう君の共鳴は収まったよ。さてそろそろ店じまいだ。お二人仲良く帰ってったら。あ、え、は、はい、じゃあふみちゃん帰ろ。うん、帰ろう。じゃあ手を差し出します。うん、うん、帰ります。ではシーンを切り替えたいと思います。見渡せば日はすっかり暮れていて、街灯のぼんやりした明かりが街を照らしている。暗がりに浮かんだ踏み絵の表情は少しばかり判別しにくい。ヒロが元に戻れてよかった。ありがとう。ね、まさか誰とも悟りの力使ってたなんてね。うん、うん、最初ヒロの心の声聞こえなくなった時どうしようってなったけど、なんかそれ以前にヒロが体調悪くなってやばい、もっとやばいってなって、いやー、いろんな人の声が急に入ってきちゃって、うん、私も最初びっくりした。やっぱり陰キャには最初あの現象は辛い。うん、わかる、すごく辛かった。でも治ってよかった。うん、
にしてもまさか両思いだったとはね。うん、私も怖かった。やっぱりちゃんと言わないとわからないもんだね。うん、ヒロ、ん、どうしたの？ちゃんと嫌なことは嫌って言ってね。怒るときは怒ってね。私わかんないからさ。わかった。うん、じゃあ一個だけ。ん？食器洗うときはちゃんと乾燥機入れてね。ん、う、乾燥機、完全に存在を忘れてた。ああ、気をつけます。ごめんなさい。ごめんなさい。一緒に覚えていこうね。うん。一緒に。うん、うん、二人で覚えていこう。二人で生きていこう。うん、ねえヒロ。うん、大好き。これは本心だよ。僕も大好きだよ、ふみちゃん。暗がりにぼやけた少女の顔は確かに笑っていた。あなたはあんなお守りがなくても彼女の心がわかる。彼女はあんなお守りがなくてもあなたの心がわかる。少なくとも今だけはお互いの感情は共鳴し合っている。これにてエモクロア TRPG Hear me hereこれにてセッション終了です。本日はお疲れ様でございました。お疲れ様でした。イエーイふぅイエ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 イウォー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 。それで始まりそれで終わるのやめない？バレた？バレた？それで始まりそれで終わらせたのバレた？うん、バレてる。心読まなくてもわかる。俺はカプチューだぜ。知ってます、知ってますよ。どうだ、これが鈍感系主人公にでも許された本心だ。突き合わせたぜ。イエイイエイもうほぼそういよいしょ系シナリオだからな、こんなもんな。うん、もうなんかしてくださいと言わんばかりのあれだった。よいしょだったからな。いや別に今これで別になんか鈍感で済まされても、まあそれはそれで面白いからいいやと思ったんだけど。まあね、あのちゃんと乗ってくれたから俺はすげえテンション高かったよな。あの心中俺の心中を悟りの毛で見てたらね、テンション超高かったよ多分。ふぅー、なんか爆上げなんだけど。爆上げマジで Don't stop ready all right だったよマジで。いやー、やっぱこのシナリオ楽しいな。ただ最短攻略されたな。なんかあれ、もしかしてこれ共鳴が一番早い？うんうん、まあ2回目なんだけど、うん、そうだね。あ、だって新色しか出してないじゃん君だって。はい、だからつまり簡単に言えば本来やる必要だったはずのイベント2つ消えてるわけだから、その分でですよね。うん、本来はね、まあうん、あれ一発クリアできないんだよ、あの小山内少年。あの子は難所で、ほへ、小山内少年の心を暴くためにちょっと修行編が必要だなってなって修行すんのよ、いろんな。ごめん、なんかあのあれ僕なんかやっちゃいました系だったんで、ちょっとうちなんかやっちゃってましたね。はい、ちなみにね、ハウリングはね結構なんか ね、うん、あのねシンプルなのが多くて、エンパシーの優越感を得るやつ、うん、好奇心ロールプレイのみの変化、感情拒絶、交渉機能を減らすやつ、エンパシーの疑念傷の方で、あと奉仕、これロールプレイの変化っていう感じのがあったんですね。まあ正直侵食が一番解釈一致だったんでよかったです。まあ正直ね、霊感強いからね、ガンガン蝕まれんの正直草ではあった。うん、うん、正直草ではあった。
やっぱいいなぁ。いや、そう、このシナリオはね、そう、あの、なんで、いや、いつか回そうと思ったんだけど、理由何にしようと思って、うん。クソわがまま女じゃん、どっちかっていうと。全くもって。でも、わがまま女が、なんか、自己反省する要因なんかないかなって思ったら、前回のシナリオで、人に暴力振るっちゃったじゃん、ある意味。まあそうだわな。でしかもなんか最後なんかちょうどなんかあのなんか反省する間もなく不完全燃焼で終わったじゃん。あ、もちろんこの不完全燃焼ってのはその物語のいい意味でというかなんかそのあの物語上でちゃんと決められてる不完全燃焼さというかなんかモヤモヤ加減で。まあそうね。だからこれチャンスだと思ってこの感情でこのシナリオを生かせるべと思って。あね。そう。ぴったりやったな。それ絶対言えべ。いや、なんかうまい具合に拾ってもらいまして、はい、そうなんですよ。あとまあ、いやまあ正直あのイベントに関しては申し訳ないと思ってると同時に、ヒロ君はこれ以上人間と関わったらキャパオーバーです。でまあ一応ね、簡単に簡潔にね、どういうイベントがあったなって話を言うと、迷子を探してあげるとか、うん、心読んで、うん、あと詐欺師をやっぱあの暴くとか、あとスリハン探すとか、あとなんかあのすれ違ってる女子高生2人組がいるから、あの心のすれ違いがね、うん、あるから、それに真実を教えてあげるとか、仲裁してあげるとか、あとなんか猫の声を読んであげるとか、うん、ああ、そう。いや、まあ、ちょっと陰キャにはきついっすわ。うん。いやー、ね。あと、ちょっとなんかね、あのね、陰キャではないんだけど、なんか美人が案内場の前うろうろしてて、うん、なんだあの人って思って漢字を読んだら、なんか陰キャではないんだけど、訛りがひどいから喋りたくねえ、どうしようってあたふたしてる人がいて、その人に教えてあげるっていうことをやると、あの美人にありがとうごいすって言われて去っていく。いや、もう逆だよね、ほわ美人。そう、でもちょっとほわほわするよね、なんかね。最後にあの心が、うん、あの感情が最後に聞こえてくるんだけど、あの、はい、東京の人にバカにされると思ってて、おっかなかったな、ありがとうって言われるっていう。まあそれをやったら最後の隣からの殺気をもらうんで、うち、うん、だから結構あのほんわかするシナリオなんですよね、結構ね。そうね、まあ、人間の良さが知れるシナリオでね。だから基本的に私あのこれ NPC 画像出さないんですよね、基本的に。最後店長だけは出す、うん、なんでかっていうと店長は黒幕だから。まあそらそうや。店長の正体はね、悪魔ダンタリオンです。だろうな。はい。魔人の人柱ですね。あれでしょ、どうせ天命も自分をソロモン72柱から抜いた数だろう。そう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 。ダンタリオンはね、愛を燃え立たせる力を持ってんだよね。ああ。で、一応善意で動いてます、こいつは。東華と小山内の関係とか、プレイヤーキャラクターと DPC の関係を一応深めようと頑張ってくれてます。そうだからあのダンタリオのニヤニヤはあのういういしいねってもあるし、もう計画通りっていうあの俺の心情と同じでもある。なるほどな。あの時俺とダンタリオの感情は共鳴してた。あの時さ、共鳴感情一致だった、マジで。わろか、共鳴感情カプチュー過去関係だった。あのさ、そこは愛とか恋にしてくんねえかな。カプチュー過去関係でした。腹立つわこいつ。いや、悪いけど俺マジで昔からカップ中だから本当にね。まあそれは知ってるけどさ、あのカップル出来上がりそうなキャラとか全然推しにならない人間だったから、お前らはお前らでくっつけみたいな、そういうやつだったから。なるほどな。いや、だからね、楽しいね、 TRPG ってのはこれが楽しいんだよな。なあ、今あの俺ムーミンダニのニョロニョロぐらい今俺左右に揺れてる今俺。さあ、いや楽しいんだよなやっぱな。いや、ということでね、まあ、今回はね、あの無事付き合ったということでね、よかったね。え、よかったね。ねえ、ね、席はいつ入れるんですか。圧をかけるだ。席はいつ入れるんですか。んいつ入れるんだい。んこいつらの場合席いつでもいられるんだよね。もう言ったもん勝ちだから。確かにな、言ったもん勝ちだもんな。もうじゃあ 今すぐ入れちゃうか。ガハお前が来た後でだから腹立つから殴る。ギャ
ギャハハ、どうだどうだ、お前のお前のいい感じの女は俺しかできないぞ。クソギャハ、お前が死んだ。ギャハギャハギャハ、お前には俺の感情が分かるまいよ。悪いな、俺は悟りのやつ持ってないからな。分かってたまるけ、この感情。はい、ということで、ね、まあ、本日お疲れ様でございました。ちょっとちょっと途中で喉が、ね、悪かったでしょ、ごめんなさいでしたけどね。まあ大丈夫よ。はい、ちょっとあのいつも通りのやつでございます。ということで、まあ最後に改めて感想を聞いて終わりましょうかね。サソリどうだった？まああの俺のキャラクターでは比較的幸せな子なんですけど、この子は。うん、いやー、まあこういう幸せもあってもいいよね。うん、ね、うん、そりゃね。いやお前か。え、ちなみにうちを付き合ったキャラって今までにいます？ちなみに。え、全身だ。じゃ悪いけど、お前の最初に付き合ったカップキャラはもらったということで。あのね、クビちゃん、あのガスラン宮月、お前が嫌。お前が嫌だ。この野郎。お前過去一笑ってんじゃねえかよ。いやー気分いい。気分ちょっとつわこいつ。ヤガミライトってこんな気分だったんだろうな。お前そこでわかるんじゃねえよ。ヤガミライトの急に冷静になれお前。ヤガミライトの気分わかるなー今マジで。あー気持ちいい。腹立つわ。はい、ということでね。聞くと急に。はい、ということで本日は本当にお疲れ様でございました。お疲れ様でした。はい、ということで、まあそんな感じでね、まあよろしければチャンネル登録、高評価、通知設定、ツイッター、フォロー、メンバー登録していただければこちらとしては幸いでございます。ということで、いやバカおもろかった。ということで本日はこれにて。エモクロア TRPG Hear Me Here セッション終了となります。本日はお疲れ様でございました。お疲れ様でした。お疲れ様だね。バイバーイ。バイチー。